本日はわざわざ来ていただいてありがとうございます。いやいや全然、ね、いや非常にお忙しい中来ていただいて、東京に来る機会があってこんな時間になってしまったけども、そうですね、今お久しぶりに会えて7時過ぎですよそうですね、7時過ぎどうですか、大変ですか、やっぱり25日目でしたっけはい、25です。そうですね、もうすぐ1ヶ月だから、あ、1月そこらから始めた、1月の12日スタートで、はい、はい、そう、やそれ何度か挑戦してんだっけ、あれ。いや今回初めてです。初めてなんだ。1週間超えたのが初めてで、あのサラマンダーさんがいつの間にかしてて、あの人は定期的なんだよね自分もそういえばしてるっていうのから決意を固めましてなんでそのマンダさんとかなんか悟りを開きたがるのかみたいなあれですよ、汚れたこの属性を正すためには次の世界にステップアップしなきゃいけないんですよ。いつかこれの終焉は汚れることだからねまた再び、まあ週末はそうですね、最終バッドエンドとして汚れますね綺麗綺麗って言っといて汚れた時のこのギャップを楽しもうとまあどこまで続くかなっていうので、もうなんやかんやで1ヶ月が見えてきたので、ね、逆に1ヶ月をめどに、まあその辺はまだ考えてないですけど、自分の知り合いに、はい、3ヶ月くらい耐えてた人がいるんですね。3ヶ月耐えてた人がいて、はい、それが解禁されたってのがその本人の思わぬとこだったみたいでなるほど、ある日その風呂入って、はい、シャワーをずっと股間に当ててたらあのゴールしちゃったんだってだから本当いつそのゴールが出現するかは分かんないから、はい、気をつけて、気をつけます、はい、ちなみに今なんかそれをやってることによってなんか体に変化とかあったりするんですか。あのお肌がすんごいツッツッになりまして。マジでサワサワですもん本当に。なんか逆になんか性器はああすごい、ああすごい、もういやあのつけ文句みたいな感じだけどちゃんとあのクリーム塗ってるんで。あーなるほど、じゃあクリームをかけちゃうんか。皮が伸びにくくなりました。はあ、なんかホルモンが抑えられたとか そういう感じなのかな。あとあのヒートテックを履いてるかどうかなんですけども、すね毛がだいぶ薄くなってきて、はい、あと寝起きがだいぶいいですね。あ、なんか睡眠とか、はい、なんかそういった逆にいい感じなの。もう最近よくどうだろうな、3時4時寝てるんですけど、うん、目が覚めるのがいつも9時くらいで、パクッと4、5時間くらい。そうです、ね、睡眠で、睡眠時間し、でもまあ昼間とかこうなんか電車乗ってる時とかは眠くなっちゃうんですけど、でもそこでちょっとうとうとして降りるとそこからまたゴーってフルスロットルで動けるんで、まあまあちょっと寝たら逆にそっちの方が元気になるっていうのを聞くし ね。あとご飯を食べなくて済みました。ご飯を食べなくて済む。もう今日も朝の11時くらいにおにぎり1個食べて、そこから何も食べずに、うん、マジで、もう半日以上経ってるけど、はい、全然大丈夫です、うん、本当に睡眠欲も食欲も抑えられて、さらに自分で禁欲して、全て三大要求をコンプリートしつつあるので、悟り開きつつあるね。このままだと本当に空中浮遊できるんじゃないかとそれはもう本当物理的な感じだろうね風に飛ばされてるみたいな。だいぶそうですね、体重も今58キロまで落ちてしまったんで。マジで2週間で2キロで下ました。うわー、そう、なんか終わりの日とか決めてんの。いや、ゴールとかもう自らの手を汚さないことにしたんで、あとは本当に自然にこうシャワーが当たってしまって暴発してしまう恐れはあるかもしれないですけどマジでその人めっちゃ落ち込んだよその人シャワー当てて果てた時になので、まあ一応自らの手は汚さないようにしようと。なるほど、まあ、一応就活が終わるまでは。あ、そっか、なんか、はい、就活やってんだっけ。そうです、一応就活してるので。あ、そうかそうかそうか、あの就活始まったっていうので気持ちを切り替えようと。あ、なるほどなるほど、悟りを開こうと。就活と禁欲の因果関係を調べることで、はい、調べることで何かしら面白いものができないかなとかなるほど、まあ、これ自分への課題なんですけども。そっか、じゃあさっき話題、就活の話題出てましたけど、今、はい、何社ぐらい受けようとしてるんですか。今一応20前後30いかないぐらいですね。すげえ。今日もね、あの、はい、行ってきて、はい、説明会だった。今日一次面接でした。あ、一次面接、はい、面接なんだ。あの、まあ、面接といってもグループディスカッションやった後に適性検査で、まあ、ちょっと問題解いて、その最後なんか性格診断やって、で先輩と話そうコーナーで先輩とお話しして、でなレクレーションも兼ねてみたいなぐらいの勢いなんだ ね。これで次二次面接に進めるか進めないかが決まる。はあ、なるほど。決まるといいなとか思いながらも、ちょっと今回厳しいかなと。
ちなみにその、一次面接がその合格が発表、なんか採用とかそういったのって、はい、一律で同じ日だったりするの？まちまちな？一応今回の次に二次に選考に進むかどうかっていうのは1週間後までに連絡しますと言われてるので、うん、あ各社がそうです、大体1週間後くらいにっていうので、早ければ4月くらいかなに決まって、あ、まあ、遅ければまあ、決まらないかもしれないというね恐れがあるので、ね、じゃあその中からひょっとしたらそのもう本命っていうのはその受けた20社ぐらいの中でどんぐらいあったりするの？一応どうしてもここに入りたいなっていうのは5社ぐらいあって、でもそこに入れるかなっていうのを考えると2社3社くらいですね。なるほど。じゃあその希望したね、まあ、一応自分では選んでるけど、なんかそれ以外のところがなんか受かったりしたらなんかその選ぶみたいなのは、そうですね、一応その立場になれたら楽しいだろうね。もう、あ、俺この企業の確かなって言って選べる側になればいいんですけどねまあそこに行こうとしてるので。なるほど。なんとかどうする、なんかちょっと練習みたいなのをしてみる本当ですか？いいですよ。半蔵の、考えた、はい、そのショートコントって考えることでなんか緊張感なくすっていうそうですね、これから、ね、ちょいちょいやってたんですけども、はい、今日も緊張のあまりそれを忘れてしまうという真剣に真摯に打つ、もう結構余裕があればできるんですけど余裕なかったですねショートコントってつけるだけでなんかそれっぽくなれたろうと思ったんですけど、今のところ成果がないのでちょっと練習してもいいですかねじゃあ Google 弊社 Google に、はい、応募した理由は何ですか？ショートコント面接。その入りから入るの？ありがとうございます。ちょっと待って、 Google 引き出す。おはようございますGoogle なんだろうな。いやでも普通にこうドアとか。失礼します、はい、失礼します。じゃあね、まあ、Google に受けていただいてありがとうと。あ、どういたしまして。じゃあ Google はどんな会社かっていうのは知ってるかい？すごい会社ですそんなんで言えたら苦労しないだろあくまでこれショートコントなんでこう気持ちを楽にそういう気持ちでいこうっていうのをコンセプトやってるんでその Google に入ってあなたは何をしたいですか？何でもします。お、何でもします。な、得意なものとかあったりすんの？得意なことは外に出て、もう世界各国どこに行って友達作ってってして。あ、友達作るのは得意？友達できます。あ、挨拶するだけで友達できます。今なんかこう続けてることとかあったりするの？今禁欲します禁欲します。ちょっとグーグルで調べてみようかなちょっとググってみてください、禁欲の効果をじゃあお帰りくださいとありがとうございますいや、こんな許されないですよっていうのを絶対皆さんやらないようにっていう反面教師にしてくださいと。本当はこういうことを抑えつつなんかやるってのもなんか緊張感紛らわすのにあるかもしれないから、ね、そうですね、心の中で一回やってみて、あ、ね、ショートコントだこれって思っとけば意外といけるんじゃないのかなっていうのを考えただけなんで実際はちゃんと、失礼します、アトリエ半蔵です、奈良大学から来ましたで挨拶して ね、 だ、 よね。だからもしねその就職活動が終わって、はい、そのがっちり就活してるのって今んとこうちらの周りって半蔵ぐらいなわけで、はい、だからその就活のね経験とかを後世に教えるみたいなのってやったりすんの？すんごいやりたいですね、動画にしたいですねこれを。あ、これを半蔵チャンネルとかで。半蔵チャンネルにしては何チャンネルでもいいんですけど、こう就活のコツなんじゃないけども、エントリーシートの書き方、面接の仕方、はあはあ、グループディスカッションの仕方、コツが全部あるのは教えてももらってるんですけど、結果にまだに反映できてないので。なるほど、経験談をもとに、結果論をもとに、ね、結果が出てしまえば俺は正しいんだ、とりあえず半蔵は正しいんだ、正義だ、就活の正義だって言ってだよねまあちょっとなんかそういうのをねできればいいなとは思ってるんですけども。だから来年うまくいったら、はい、ドリル君が今度は就職活動をするパターンなのね。だからそのドリル君に教えてあげるとか、はい、全然できますよ。そういうのやったら多分ね、いいとは思う、ね、いいですかね、うん、分かりました、任せてください、そのためにも決めますっていうプレッシャーを自分にかけすぎてあもうダメだ、どこも決まんねえやなっちゃってるのもあるんですけども、頑張ります、はい、頑張るしかないんで。正直病んでたりすんの？だいぶ病んでますもうなんかこのところ
説明会以外は家から出てませんでも家でもね、なんか作業しなきゃいけないんでしょ。家でもエントリーシート書いたりとかしてるんですけど、まあ、気がついたら塊魂やっちゃったりとか没頭しちゃってる。あ、気がついたらもう3時間か、あと1時間大丈夫だなとか塊魂の会社に就職したらもうねえ、雇ってほしいんですけどね、こちらまでって出すの。いや、ね、全然大丈夫です。じゃあ最後にね、第一希望の会社をバシッと言って締めようか。これ名前出して大丈夫ですかね。別にね、はい、そこに決まるわけでもないしね。確かに。あー、これひどい。一応狙ってるところは商社を希望しております。お、はあはあ、商社って、証券会社の商、商いの商、商いの商の会社でした。はあはあ、海外飛んで、こう海外、はい、鉄買ってきて、バーン、日本流したり、石油取ってきたり、バーン、だいぶ具体的な感じになってきたよ。そういうのが、まあ、エネルギー産業に興味があるんで、私は。あ、これからね、どんどん減っていくというエネルギー、これをどうやって効率よく、ね、まあ、その辺をなんちゃかんちゃらっていうのを、まあ、会社の、ね、経営理念と合わせて答えられればいいなっていうのを考えてます。なるほどね、はい。じゃあ、これをもしかしたらね、企業の人が見てるかもしれないから、はい、それに向けてちょっとね、売り込みした方がいいんじゃないですか。売り込みですか、はい、いいんですか。はい、私アトリエ半蔵と申します。本名はまだ後ほどなんですけど日本一周したりとか、あとまあこうやって動画投稿して全国各地に知り合いがいたりと、まあ、行動力、好奇心などに関しては人一倍、まあ自慢できるものだと思います。まあ、この長所を生かして、ちょっとお前出張行ってこいよ。あ、終わりました、行ってきます、すぐに行きます。ちょっとお前海外行ってなんかいろいろ人脈作ってこいよ、行ってきます。まあちょっとまだ英語は全然なんですけども、 TOEIC 235点だったんですけども。メグさんと10点差だけど。ボロボロ、そうなんだ。ボロボロだったんですけど、マジで、はい、全然勉強できなかったですでもまあいざとなったらできる人間です、私は。なぜならばこうやって今もね、面接終わった後にもこうやりたいなと思う気持ちは強くて、ここにわざわざね、ということにしまうくらいなので、やる気には満ち溢れてます。ただ興味が向かないとできないだけなので、興味を向かう、自分が行きたい業界だったらもう全部興味の対象ないんです、対象ないです、大丈夫です、何でもできます。アトリエ半蔵無敵です。無敵かどうかわかんないですけどはい、なのでまあ雇ってくれる方がいましたら、ぜひともよろしくお願いいたします。じゃあ下の方に半蔵のアドレス貼っとくか。そうですね、アトリエ半蔵の、うん、Gmail でも貼っていただければ。 うまいこと言ったらね、そこからなんか連絡来るかもしれない。まあ来てくれたら本当にさ、嬉しいですよ。ぜひとも面接だけでもいいので、顔だけでも覚えてください顔だけでこんな暗闇の中撮っちゃってるけどね顔と名前アトリエ半蔵でございます。だから メールとかくれたら、ちゃんと本名でね、対応する。そうですね、ちゃんと本名で大学名もちゃんと言って、ね、ちゃんと何やってるかっていうのもで、はい、来たらいいですけど、お願いします。じゃあそういったわけでね、はい、お泣きに頑張ってください。はい、ありがとうございました。頑張って禁欲します、うん。